それで博士は缶の中に古文書があることを発見し、ミイラを生き返らせる薬のあることを知り、その完成に夢中になっていたんです。野々宮君、今年は何年かね。1961年です。だろう。そんなおとぎ話は捜査上何の役にも立たないよ。しかし青井さん、もし僕の仮説が。野々宮君、君はミイラーでも見たというのかね。ミイラーが生き返って博士を殺し、牧村を殺し、次々と殺人を犯していったというのかね。あくまで推理ですが、考えてみればそうとも。くどいようだが、我々は20世紀の現代人だ。あくまで血の通っている人間をお人断定するよ。青井さん、でもミイラは見つかりません。あ、来たようですね。果たして君の言うとおりになるかね。部長、変ですよ。野々宮さんに言われた通り、研究室のミイラの缶を放ってたんです。そしたらやっぱり来たんですね。正体はともかく、ホシを捕まえることが先だ。おい。はい。追い出させましょう。逃げたとしたらこの上です。よし、犬をこの上上げろ。はThank you.
どっかに道がないかな。おい、道を探すんだ。はい。向こうもあれ。あ、部長、どこにも道は見当たりません。葵さん、犯人の匂いはここで消えてるらしいですね。うん。ひとまず引き上げよう。はい、引き上げだ。あ、おい、待たせてくれ。ずいぶん早いですね。甲府までさ、途中事故でもないように任しとけよ。星が潜伏していた墓地の裏側は新宿から方面抜ける街道だ。はあ、この道で星の匂いが消えている点からも当然通過した車で逃走したことが推定できる。交通課の協力を得て昨夜12時から今朝5時までの間同街道を通過した車を調査しています。この線からもある程度の逃走経路が割れると思いますが。今後の捜査方針はあくまでトレンチコートを着た男一本やりだ。目撃者によって目下問題写真を作成しているから、これで殺害犯人は人相服装身長と全てはっきりすると思う。はいはい、板野でございます。あ、青井健さんでいらっしゃいますか。は、おります。ちょっとお待ちくださいませ。優作さん、お電話よ。あ、野々宮君、実はちょっと問題写真を見てほしいんだ。何しろ君は今度の事件の唯一の目撃者なんだからね。はい、遥君を連れて伺います。は、は、じゃあご苦労様。はるか君、長い間スクリーンとにらめっこして疲れただろう。ううん、ちっとも。お父さん殺した犯人を捕まえるためだもの。僕どんなことだってやるよ。そうとも。はるか君の勇気のおかげで今まで誰も分かんなかった顔が分かったんだもんな。どんな顔なんです。何しろ人間離れした顔なんで。だから星はミイラだと言いたいのかね。葵さん、僕はますます確信を深めます。うん、ミイラの入っていた缶の匂いと星の匂いとが同じだったというのは変といえば変ですね。笠原君、我々は科学捜査をモットーとしてるんだ。部長、問題写真ができました。あ、部長。おじさん、やつがどんな顔かよく調べてみてください。さすがに科学捜査を誇る警視庁です。僕たちの想像以上に正確ですよ。縄を緩んだらしいぜ。直してくだ。この辺で止めるとおまわりがうるせえな。うん、あそこはいいや。おい、何、神田運送会社のトラックだけは確認できない。うん、分かった。部長、街道を通過した車は5台です。そのうち4台までは異常がないことが分かりましたが、神田運送の甲府へ向かったトラックだけが発見できないそうです。まさかと思うが、念には念を入れてくれたまえ。はい、
交通課でも白バイを動員してくれるそうです。今は向こう行きました。じゃあどう。兄貴の言う通りだぜ。えっしょっと、ひふみよ。あれ変だな。何か出たかね。いえ、まだです。野々宮君、この研究室で前の晩薬の入ったフラスコが盗まれ、そして次の晩犯人が再び現れたってのは本当かね。そうです。どうして犯人が2回もここへやってきたか、その理由を僕は知りたいんです。二晩も続けてなぜここへ来る必要があったか。ええ、その訳が分かればミイラ謎も解けるかもしれません。野々宮君、僕も君のミイラが生き返ったんではないかという仮説にある程度同意できる気がするんだ。例えば。先輩、本当ですか。うん。例えば助手の牧村と、まあ仮に共犯者がいたでしょう。その場合牧村を殺して盗んだミイラを独り占めにしてどんな得があるかね。それから今一つは、君と遥君の力によってできたモンタージュ写真。あの写真は僕の推定によると老化現象によって起こりうるとも考えられるんだな。先輩、4000年前のミイラが生き返ったという飛躍した推理に賛成してくださるんですね。うん、現代の科学でも理解できぬ謎がこの世にはまだまだ多いんだよ。畜生、この部屋の中にきっと何かあるのにな。あ、野々宮。でも、これは？この後は？うん、例の酒場にあったのと同じだ。では、犯人はこの写真を。まだ神田運送のトラックは発見できないのか。はい、しかし甲府方面の各道路は全て見張っています。トラックを発見した。部長、よし、停止させろ。重大犯人が同乗してるかもしれん。調べるんだ。何
兄貴。今にきっと白バイに気がつく。少したろ。そうか。判断嘘だな。調べる。パトカー29砲、全パトカー29砲、板野博士殺害犯人は神田運送のトラックに便乗し、目下甲州街道を西に向かって逃走中。16、19、24号車は所沢で待機。304、308、315号車は立川で待機。107、112、123号車は青梅付近で待機すること。こちらは警視16、こちらは警視16、ただいま犯人のトラックが通過しました。よし、追跡しろ。了解。旦那、いけませんや。もう逃げられっこありませんぜ。絶対逃さんぞ。あ、もう袋のネズミも当然です。トラックの中です。あ、部長。出てこい。もう逃げられんぞ。兄貴の場合は、射殺するんだ。はい。部長。それ。出ろ。抵抗すると撃つぞ。辺りを探すんだ。それぐらい待て。どうしたんですか。
いたぞ、いたぞ、こっち来い、おい、こっちだぞ、いたぞ、早く来い。急ぐんだ、あれ、どうだ、おい、発見。ん？いないよ、おりません。おりません。あの建物は、行くんだ。部長、決められました。これから先どんなことするか分かりません。大丈夫、気は全部塞いである。地下工場の跡のようですな。うん、入ってみようか。はThank you.